視聴率負けてない？いやー、めっちゃ負けてるよ。めっちゃ負けてるよ。どれくらいの規模で負けてる？ 10 万から100万の単位で負けてんじゃないの？ いや、でもさ、あれだよね。一個人のチャンネルでさ、100人見てもらってるだけで半端ないからな。すごいことだからね、本当にね。ありがとうございます。さあ、綺麗にまとまったところでね。さあ、やっていこうじゃないか。あ、今回名前決められるんだね。タイマーだと何があるんですかね。単に止まんねえんだが。単に止まんねえんだが。タイマー。止まんねえ、止まんねえ。落ち着いて。カタカナタイマーでいいのかな。じゃあ行ってきましょう。町外れにある。ちょっとうるさいかな。ちょっと下げます。無人の館、あそこにお化けが出るという噂があった。この流れは変わんないな。お、拓郎くんがちょっとブサイクになったね。なんだか寒い。あ、ミカはなんかリアリティがある感じになりましたね。相変わらずブルブル、ガクブルのたけしくんですね。なんだよ、たけし、ビビってんのか？おい、もう帰ろうぜ。バカバカしい。お化けなどいるわけないでしょう、科学的に考えて。おい、ヒロシ、気をつけろよ。サイは案じてくれるんだね。優しい。優しい人ですね。さあ、安定の図書館からスタート。あ、違うんですね。まず安定のセーブ。さあ、皿の破片をゲットできましたね。さーてと、1 マス止まんねえ。1マス止まんねえ、やべえ。みんながいなくなってる。間違えてゲーム終了しちゃいそう。で、図書館に入れない。入れねえ。まず鍵がかかってますね。あ、なるほどね。最初は入れない。青鬼の影が見えましたが、開かないですね。これあれかな？最初、たけしを見つけないと図書館に入れないのかな？たけし、あ、なんか貼ってありますね、今回はね。あー、なるほどね。なんかの紙をつなげると、きっと、隠し部屋みたいなところに、行けるんじゃないかな。ゲームも聞こえない。あ、ゲームほとんど鳴ってないですよ。風の音みたいなやつなら今、ブオーっていうのは鳴ってるけど、止まんのやべえ。だからもう残像が見えるもん。ほっ、オッケー。来たね。ガクブルのヒロシ。ガタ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 。たけし？ガタガタガタ。他のみんなはガタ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 。こいつは使い物にならねえ。こいつは使い物にならねえ。放っておこう。開かない。開かない。ちょっと狭いっすね、今回ね。いやー、これは逃げ切れなさそうだな。1マス止まんね。1マス止まんね。オッケー。セーブ。うわ、これやべえんじゃねえかな。10倍ガタガタ。10倍速ガタガタ。うわ、攻め。回れねえ。回れねえんだ、今回。これ、いけるの？マジで？どっから来る？上から来るか。あ、なんか時間表示が出ますね、今回ね。あ、これあれだ、青鬼からこの時間逃げましょうっていうことなんだ、多分。いや、これいけんじゃね？これさ、2秒、あと2秒とかでいいんだったらいけそうな気するけど。やばいやばい。ほい、ああ、ドア出てから左に進めね。変態プレイ、変態プレイ、変態プレイ、変態追跡プレイ、変態追跡プレイ、変態、指いって、変態追跡プレイ。変態追跡プレイが始まります。いてえ。 これ絶対腱鞘炎だわ。明日腱鞘炎。腱鞘炎ゲーム。腱鞘炎になるゲーム。最悪だな、そのゲーム。青ガトリン早い、やっぱ。青ガトリン早いな。ピクミン。この10倍速青鬼とかいう画期的なゲーム。画期的です。画期的すぎて、画期的すぎて、もう腱鞘炎になる。結局、腱鞘炎になるゲーム。右で突っ込んで、OKOK いける。こう、右に突っ込んで、青鬼を呼び寄せて、青鬼をケツで釣って、ヒロシのケツで釣って逃げ切る。はい、はい。はい、はい。あ、これいけるかな？
はい、あ、無理だね。食われるな。お尻ゲー、お尻ゲー、お尻ゲーム。お尻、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 お尻って気合い入れるといけるかも。お尻、お尻ゲーム。あー、お尻、うーん。あ、あ、わかった。最初ここで待ってりゃいいんだ。オッケーオッケー、了解。把握、把握、把握さ、把握さ。こうだ、こう、こう、いける。一個下に下がっとくんだ、先に。こうだ、よしよしよし。あー、尻ゲー、尻ゲー、マジ尻ゲー。全力で尻ゲー、全力でケツゲー、全力でケツゼ、ケツゼ。国民の、国民のケツゼを無駄にするな。国会議員、ケツゼを無駄にするな。ケツゼ、ケツゼ、教え。ケツ、ケツゼを無駄にしてはいけないゲーム。ケツゼ、俺のケツゼ、俺のケツゼ、俺のケツゼを無駄にされるのは絶対だな、なんか。あー、きつい、さあ、青ニンボルト。うまい。うまいな。青ニンボルト。本当に。本当に青ニンボルト。あ、惜しい。指が回んねえ。指が、よっしゃー。やーべえ。よっしゃー。しゃー。ああ。これ今日もう終わりでいいかなってくらい疲れてんだけど。おめあり。青ニンボルトが効いたな。青ニンボルトが効いたわ。あー、青ニンボルト半端じゃなかったな。これ正面から来ちゃうのかな、絶対。あ、そういうわけじゃないですね。またこのパターンか。おめあり、おめあり。あ、ここが寝室だったのか。あ、今回目もないですね。でも開きましたね。セーブして、セーブして、落ちて、その下がどうせピアノなんだろこれ。嫌な予感すんの、ほんとに。開けて、今回は、今回も、もしかしたらピアノ見なくても、逃げれるんじゃねえかな前回みたいにさ。やっぱ食われるよね。そうだよね。まあ、あのペンキとかがないとまだダメみたいなんで、とりあえず捨ておき、いけるとこを探索していきましょう。なんか落ちてますね。ハンカチを手に入れましたね。これあれですね、たけしの汗でぐっちょぐっちょになったハンカチですね。さあ、この流れがあります。これはいつもある流れですね。この辺で多分あれをもらえるんでしょう。ハンカチにつける除光液みたいなやつを、多分ペンキを拭き取るためのね。あ、洗剤ね。洗剤がもらえるんですね。これをハンカチに染み込ませて、うん、OK。で、トイレは開けとくと。トイレに匂いを充満させていくゲームですね。で、また、プラスドライバーか。プラスドライバー、こんにちは。すげえとこから出てきた。あいつトイレの中から出てきたんじゃね。多分、便座の中から出てきたんだ。便座ゲーム、便座ゲーム、便座ゲーム。出てこないですね。オッケー。プラドバーやプラスドライバー、ハンカチ、ハンカチでできるかな。これができそう。一枚再燃ね。オッケー。よいしょ。セーブ。食われる？違う。そうじゃないんだ。ハンカチで拭いて、915。はい。剣盤の筋メモすれば死んでから逃げくせばいいんだ。あ、そっか。逃げる必要ないんだ。そもそも逃げる必要ねえんだ。確かにそうだ。さっき自分で言ってたのにな。そうだ。逃げなくていいんだ、別に。これ5じゃん？これ1じゃん？これが5じゃん。え？今回逆さま。逆さまだけど、あれ大丈夫？ 5 じゃなくない？5ってさ、アナログで逆さまにしたら5だね。大丈夫だった。大丈夫だった。逆に、こっちは9じゃないんだ。今回は6だ。OK、OK。子供部屋の鍵。いいっすね。順調っすね。子供部屋の鍵を使う。ミカさん、こっちは、はぐれてしまった。ここでじっとしていてください。正直あなた、邪魔です。言っちゃった。本音出ちゃった。エアーマンが倒。
ん何かな、開けましたね。え、ライターオイルゲットしましたね。なんか今動き固まったぞ。青鬼が出てくる時みたいな感じになった。ライターオイルもらったけど、まだライターはもらってないんでね。ここは？あ、いけるようになってますね。いいですね。鍵がかかってます。あ、出た和室。お、出ました。コンチャーハウス。はい。あ、壊れた。え？あ、こっち右ないのか。右ねえのかよ。あれですね。ここ逃げ切りでいるんですね。中に何かあるんですね。これは左に逃げざるを得ないよな。うわ、これきつそうだな。行くぞ。青人ボルト。青人ボルト。青人ボルト。うわ。いけそうだ。いけそうだ。いけそうだげ。よしよしよし。いけそうたくん。今いる生放送にいけそうたくん、もしかして。ありがとう。いけそうたくんのおかげで耐えきれたよ。ありがとう。もしくは生放送じゃなくて動画で見てくれてる方もいると思うんで、池江聡太くん本当にありがとうございます。大感謝です。本当にすげえ。池江聡太くん来た。ありがとうございます。本当にね。